派手だろ。ハルモ、皆さんこんにちは、ナチェス。ということで、本日はですね、遊楽園特集やっていこうかなと思うんですけども、具体的に何をやるかと言いますとですね、遊楽園いつ放送するの、何話やるの、何クールやるの、どこまでやるの、オープニングエンディングは誰、声優は誰という疑問をですね、すべて解決していこうかなと思います。まあね、あくまで考察ということなんですけども、まあほぼね命中するんじゃないかなと思っております。ということで、鬼滅ファンはですね、ぜひぜひ全集中でね、最後までねご覧いただけたらなと思うんですけども、ぜひぜひね、チャンネル登録高評価を先に済ましちゃっておいてください。ということでですね、早速やっていきましょう。ということで、まずですね、いつ放送するのっていうことなんですけども、現在春アニメ放送しておりますが、続いてやるのはですね、夏アニメなんですけども、7月放送の夏アニメなんですけども、7月放送の夏アニメはですね、鬼滅の刃2期来ないんじゃないかなと思っております。なんでかっていうとですね、夏だったらもうすでに発表していてもおかしくないでしょうっていうぐらいのタイミングなんですよ。もう7月なんで、今もう発表してないってことは夏はないんじゃないかなと思います。続いてですね、10月放送の秋アニメなんですけども、僕はですね、ここで来るんじゃないかなと思っております。秋アニメ10月放送開始で、鬼滅の刃来るんじゃないかなと思っております。でその後1月放送からの冬アニメがあるんですけども、まあ、冬アニメだとね、もう来年になってしまうので、まあ、2021年に放送開始という予告があったので、まあおそらく10月放送の秋アニメなんじゃないかなと思っております。だからまあ予想としては秋10月放送と。はい、続いてですね、何話やるのっていうことなんですけども、まずですね、アニメ第1期なんですけども、7巻まで進んで、原作で言うと53話分あるんですよね。それをアニメで26話にまとめていると。でその続きを無限列車でやっていて、まあおそらくアニメ2期のスタートはですね、原作で言う67話からスタートするんじゃないかなと思っております。でまあ大体の予想なんですけど、原作で言う98話まで進むんじゃないかなと思っております。まあこれ以上先に行ってしまうとですね、もう刀鍛冶の里編になってしまうので、まあこの辺じゃないかなと思っているんですけども、まあ合計で原作でいう32話分あります。なのでアニメ第1期よりも、まあ少ないですね。まあ少ないんですけども、アニメ第1期の計算でいくとですね、まあ第2期はですね、アニメ16話分になるんじゃないかなと思っております。まあ15話か16話分になるんじゃないかなと思っております。なので、ワンクール16話が僕の予想です。まあね、ちょっとね、アニメ第1期26話分やったということで、僕はですね、もう2クールやってほしかったんですけど、ああ、16話か、ということでね、意外と短くてね、ちょっと計算してたらちょっと悲しくなっちゃいましたね。まあでもね、遊郭編はアクションシーンが多いので、かなり盛り上がれるんじゃないかなと思っております。ということで、続いてですね、どこまでやるのっていうことなんですけども、まあおそらくですね、予想としてはチラッと、上限の鬼が出て終わるのか、またはですね、原作でいう97話の親方様がこう、あーってちょっとね、なっちゃうシーンがあるんですけども、親方様のそのシーンまでなんじゃないかなと僕は思っております。まあね、なんでかっていうとですね、上限の鬼のシーンまで出してしまうとですね、上限の鬼全員出てくるんですけども、まあ全員の声優を一気にバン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 って決定するとね、結構こう大掛かりなね感じになってしまうので、一回そこでこうやめて、まあ、次の刀鍛冶の里編のスタートあたりでその上限の鬼っていうのを一気にバーンって出すんじゃないかなと、僕はちょっと思いましたね。もうね、玉子とかもね一気に出てきちゃうんで、声優ここで決めんの大変じゃないかなと僕は思っておりますね。一瞬だけ出すのに短期間で声優を決めなきゃいけないってなると相当大変なので、まあ、出すか出さないかほんと鬼滅の制作次第なんじゃないかなと思うんですけど、まあ、第一期では加減の鬼のね、パワハラ会議、これもパワハラだと思うんだよね。パワハラ会議でね、全員出てきたから、ワンチャン上限の鬼出て終わるんじゃないかなっていう可能性もありますね。ということで、そこは楽しみにしておきましょう。さあ、続いてオープニングエンディングは誰ということなんですけども、まあこちらはですね、もう皆さんの予想してる通りだと思います。はい、アニメ1期オープニングはリサです。でエンディングもリサです。で映画の主題歌はリサです。ということで、リサリサリサと来たらもうリサでしょ。ということで、アニメ2期オープニングリサ、エンディングリサだと思うんですけど、まあそれか、まあオープニングエンディングのどちらかがリサで、まあどちらかが別の歌手なんじゃないかなと思ってるんですけど、まあ確
実にどっちかにリサは来ること間違いないでしょう。まあオープニング多分僕リサだと思いますよ。まあリサが外されるってことはね、まあそうそうないと思います。はい、ということですね、この辺はちょっと楽しみにしておきましょう。ということでですね、声優についてなんですけども、上弦の鬼の声優についてはですね、詳しく動画にしてるんで、まあ、そちらをご覧くださいということなんですけども、まだですね、ギョッコとか、泣き目とか、ハンテングとか、次国よりいちとかの声優予想まだやれてないんですよね。なんでその辺をですね、ゴールデンウィークあたりでやれたらなと思っております。一気にやれたらなと思ってるんですけど、まあぜひぜひね、そちらはですね、僕のチャンネルを登録して続報を待てということで、ぜひぜひそちらをお楽しみにということなんですけどもね。まあ上弦の鬼の声優予想ね、結構もうその他の鬼だったらね上げているので、まだ見てないよという方は、ぜひぜひ、そちらをご覧くださいということで、まあ今回予想した情報をまとめますとですね、秋アニメ10月放送開始のワンクール16話で、おそらく親方様のシーンまでで、オープニングエンディングはリサ、声優についてはその他の動画ということで、こんな感じで予想しました。はい、ということで今回いかがだったでしょうか。まあぜひぜひね、皆さんのね意見なんかも聞きたいので、ね、ぜひコメント欄によろしくお願いします。読ませていただこうかなと思います。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。うっばーい。はい、ということでね、今日もね雑談やっていこうかなと思うんですけど、あのさ、鬼滅の刃10月放送って僕今回予想したじゃないですか。で、まあ10月放送が結構有力なんですけども、あの進撃の巨人とかもさ、今冬放送開始なんですよ。で、呪術廻戦は冬に映画決定なんですよ。これもしかしてやばくねと。もしかしたらこの3つの柱が一気に集結して、あの11月とか12月あたりに一気にこのアニメブームじゃないけど、この3つの柱が襲ってくるんじゃないかなって僕ちょっと考えてまして、それやばくねと今回予想してる時に気づいたんですよね。だってさ、鬼滅の刃テレビで見れて、しかもその同時タイミングで進撃の巨人ファイナルシーズン、ほぼもう最終回までやるって決定してるから、最終回まで見れて、アニメでね、劇場に行けば呪術廻戦をやってると、ゼロ感のねやってるよということで、ちょえぐいでしょ。これは大豊作というかさ、今年のさ終わりやばくね、2021年の後半えぐくねということで、やばすぎでしょちょっと。ちょっとこれはさすがにね、ちょっと世間は許してくれませんよね。これはちょっとね、世間は許してくれませんよ。マジでということでね。まあちょっとね、まだわかんないですけど、まあ予想としてはその3つが被っていくんじゃないかなということで。いやー、ちょっとこれ来てほしいね。いや、てかもう、鬼滅と進撃の巨人同時に見れるって考えたらえぐいよ。マジで。ちょ、持たないよ、体が。張り裂けちゃう、張り裂けたーってなっちゃうよマジで。張り裂けたー、呪術廻戦のニクロオープニングになっちゃうからマジで。いやー、ということでね、今年の後半ですか、ちょっと楽しみにしておきましょうか。いやー、楽しみだね。ということで皆さん、ぜひぜひ、ゴールデンウィークね、僕のチャンネル見てくださいということで、そんな雑談でした。